今回は特別に会社が所有する起震車を使い、震度7の地震が起こった時のデモンストレーションを行っていただきました。まずはプロ7をつけずに家具や家電を置いて震度7を再現してみると、もしこれが現実に起こったらと思うと恐怖の一言です。続いてテレビやパソコンなど転倒の恐れがある全てのものにプロ7を貼り付け、同じく震度7の揺れを再現。するとプロ7を貼り付けた家具は微動だにしません。この後1分間揺らし続けましたが、倒れるどころかびくともしませんでした。